お疲れ様です。今日はですね、お久しのこちらの小屋小屋で深夜って参ります。はい、というわけで、新学期になったんですけども、バランス調整でね、ゴブ小屋が、はい、リワークされました。内容がね、こちらですね。はい、まあ、やりゴブの出るのが基本的に1体から3体ずつになったよっていうのが大まかな変更点かなと思います。稼働時間もそんな変わらないですし、まあ、やりゴブの合計数は1体増えたという感じで、まあ、リワークなんですけども、まあ、強化かなとは思っております、個人的に。まあ、1体ずつよりは3体ずつ出た方が、まあ、活躍してくれるんじゃないと言いますか。出たすぐから、一応3回ね、そう、ミニペ受けだとか、まあ、エリババ受けだとか、まあ、そういった受けにもなりますし、まあ、出てすぐね、バルーンとか、空にもね、攻撃できるよという意味では、まあ、強化ではあるんじゃないかなと。まあ、めちゃくちゃね、一気にこれで強くなったって言われると、まあ、まだわからないところなんですけども、今までのね、ゴブゴアよりは使い勝手がいいんじゃないかなというわけでさ、反射、対応早めのファイボで縛っていきます。もうちょっとやる。で、今回の相手は、マジアチオールブレイカーですね。さあ、ベンジボックス。で、この小屋小屋はね、ちょっとエリババースケ型でやっていきます。なんか、小屋小屋も、ぶっちゃけなんか無限なんですよ。その、ザッピー入れるだとか、なんで、メガネとかいるだ、ムートがいるだとか、マジ無限なんですけども、いらんかったな、ちょっと。そう、まあ、無限なんですけども、まあ、なんとなくこれです。はい。まあ、マイティとか強化されたんで、まあ、ぶっちゃけマイティとか入れても面白いかなと思ったんですけど、まあ、エリババぐらいのなんか火力があるのもね、いいのかなと思い、こうしました。で、まあ、今回のこの対決はお互いなかなか削れない対決ですね。このボムマジアチは一生置かれると、僕の攻めっていうのはね、ほんと結構入んないし、多分ね、相手上手いんですよね。なんかプレイが、上手そうな香りしてるんで、って考えると、めっちゃ守ります。はい。もう守ってタイブレイクで勝ちます。このハイスピがちょっと入るだけでも嬉しい、俺からしたらね。まだババ小屋とかもね、まあワンチャンになんだけど、ゴブ小屋、ババ小屋みたいな。まあ、まあええやろっていう。ババ小屋なんか、ちょっと使うのに勇気いるっすよね。かわいそすぎて。ババ小屋の調整はもう、そんな大当たりではなかったんだね。いやもうマジで、この、あれ、まあ、マジでいらん。まあ、マジで、本当に帰ってほしい。うわ、マジで、動画潰し。お休みですかね。さあ、ちょっと。いいんですけどね、トロ上げ中は。このリーグ上げぐらいだったらもう、全然嬉しくない。動画撮ってるし。さて、この3体生まれることによって、このウォールブレイカーの防衛もね、前より良くなりましたね。まあでもデメリットとしては、こんな感じでマザニクがものすごい苦しい。デメリット見つけましたね。マザネクが苦しいです。はい。3体出ちゃうんで。今までよりもマザネクの効果を受けるよと。あと、一つね、オーブンですね。相手のオーブンと、こう、自分のゴブ声が重なったときに、やばい。なんか毎回こう、綺麗に、3体がこう、飛ばれるんですよ。ファイスピに。そうで処理されちゃうから、ちょっとこう、損かなと思いましたね。お互い、ぶつかる中で、まあ僕のゴブ声はゴブス、相手のオーブンは3クスになるんで、っていうのだと、まあ弱点的にはマザネクだったり、もうオーブンなのかな、ぐらいですかね。もうオーブンまあそんなにいないか。さあまあマザネクはまあ、いてもね、最後5ウッドがいいんで、この方だと。さあというわけで、あ、マザネク、だる。めっちゃだるいよ。いや、もう打っちゃう。いや、もったいないよな。でも、ほぼに、これ、ファイブとか打って、延命されるのはだるいけど。いや、マジ、槍なんか多いっすよね。場に、これ。3対3対、普通に熱いんだよな。個人的には。守りがね。さあ、はみ出しスキルは、来ませんでしたね。いってらっしゃい、ブタ。まあ、こうやって、まあ、地味なんでね。はい。まあ、地味なんですけども、こう、相手がどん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 、うわー苦しい、やばい、ユニットが、小屋が、つって、悲しくなっていくのが、
まあ幸せみたいなね、本当にそんななんかどすぐるくないけど、俺の心は楽しいですよね。さあ、まあでも今回なんか相手の熱気は何なんだこれ、ようわからんが、ようわからんからこそ、スケキンリガー、白衣マザニク、さっき、いや、ようわからんっすね。まあでも、小屋が結構頑張れそう。でさ、マザニクには5打つ。もし、マザニク対決してるから、マザニク地点来んのか。なぜ？たまたまか。まあでも、フェニックスが加工されたんで、っていう面では、フェニックス文句に弱かったカードは増えるよね。だからまあ、普通に、今までの、あれですね、メガゴとかはちょっと返ってくるんじゃないかなとはなるね。まあ、メガゴに、なんだ、ホバリングとか、そうですね、小屋からのこのホバも、ボコボコだったんでね、フェニックスに。もし、あれ豚が竹取ってるから。ちょっと流れは怪しいですね。でもだいぶ変わりそうっすけどね、今まで苦しかったのが、全部お帰りになりそうだけど。さあ、ナイスファイブを。さあ、ホバが入って、いや、いいね。この小屋でね、こういうスケキンとかもやれると熱い。しかもこのホバで全部いけるんじゃね？さあ、ファイスピと槍があるので、男の許容して。いや、男の許容しすぎた。でもファイブ打ちたいよね。さあ、3体目でマズニクも出して、これ、結構チャンスタイムじゃない？まあ、ザッピーもスケブもいるんで、結構だるいんですけど、この辺に転がすと。おーい、ドンピシャ、天才、未来見えてます。俺が潔ラディだせー。さあ、ここでホバーマズニックね、意外といい感じ、意外といい感じ。マジエリババン枠はね、エリババじゃなくていいんだけど、エリババ優秀なんだよね。全然そのマルチジョイとかでも前シーズンもまあちらほらいましたし、エリババはもうここ最近はもうネタカードじゃないんだよ。はい、ただの優秀なカードです。さあ、26っぽい 2.6 オーグとかも、まあフェニックス文句でいなかったっすね。そういえば、そういえばもう生きてなかったっすよね。がまあ帰ってくるよねと。まあ基本何でも帰ってくるな。さあ、相手のマスクやれたのは熱いね。まあ、小屋小屋で 2.6 の勝ち方は、まあ、ぶっちゃけ勝てない。だから、大砲マスク強いよな。もうこういう、ブータイムじゃない？もう、豚で頑張ってもらうみたいな。こうやっちまちまで。これ突破できないですよね。さあ、小屋置いて、小屋置いて、まあ、どっかにはね、ファイボーとか打たれると思うんですけど、いや、もう打っちゃおうか。ウッドでいけたな、これ、絶対。ウッドでよかったな、アニコス、もったいねえ。まあ、小屋貯めれば、相手もどっかファイボー苦しいですからね、マズネックホーバー、小屋小屋、しかも高回転。さあ、この槍が、うん、いて。このホークの一発、もったいねえか、まあでも槍が、まず槍3体ずつなの熱いな。もっと出てほしい。うん。結構変わるっすよね。あの、墓石とかも、なんか、感覚だっけ？なんか変わったんですよね。最初に置いてすぐにエスケルトンが出るようになって、だったっけ？なんか、出る感覚がね、早くなって、出る数も増えたんですよ。で、めちゃんこ強くなったんですよね。そうだから、なんかね、小屋系はね、置いた瞬間に活躍できないっていうのがやっぱ今までちょっと弱い部分だったんですけど、それをねカバーされるとガチで強い。うん、うわ、いいホグ。そうだから、ババコヤはね本当はもっと輝いてよかったんだけどね、輝けなかったの子は。いや、これどうせ行くともう一生守られてファイブ削りもなるんで、僕はちょっとここで左も右も両方狙っていく。さあ、これ美味しい。こうなるとちょっとずつ流れが変わります。
でこっちにホバ出してこっちにマズネク出してどっちかはね生きるよねと、となるといろいろと苦しくなるんじゃないか。でオーブも置いておく。さあ小屋がやっぱこの辺ぐらいしません、うん、あーもう諦めましたね。でしかも僕はこれもうね小屋がやってくれるんでね何もしなくても勝てるんですけど、それは遅延行為ってね怒られるんだよね誰かに。はい、早く行です。最高です。いやマジ子役はマジでやってて多分ねくっそつまんないデッキだと思うんですけど、いやでもマジなんか変なニコチンというかなんか変ななんかこう依存のあるっすねもうやべえやつが気に入るデッキ、もう最高ですよ本当に。まあ僕みたいなね真面目なちゃんとした人間が使うパターンもあるんですけど、あまりおすすめはしないですけどね地味なんで。よいしょ、まあ、ハマると最高ですよね。これもう早く打っちゃおうかな。ほら、あーそれはダメ、何のためのファイブお願い。あースケでやばい、ちょっと待って痛いよ、なんでかこんだよ横にずれてんだよ。さあまあ一旦ねもうつくつくか、これ置いて、これ槍がぶっとぐらいでさ守れるんじゃない。槍がぶ5分ぐらいとどうなんだろう、この3体でこの3体いいよねマジで。ここやられるまでにもう一回3体来い、間に合い。意外とでも出る感覚ちょっと遅いっすね。まあまあ頑張ってんだからね、やりこぶも。さあ相手の敵はペッカ工場、うん、ポイズンもいやわかんねえな、なんかゴルナイがいるっすね。どっから来たんだ君は。どっから来たのかわかんないけどゴルナイがいます。もう人技まあペッカ工場のゴルナイ型とかもねまあなくはないですよね。まあちょっとじりじり戦わせていただこうか。もうこのマザネクデリゴムのダメージめっちゃでかいからね、僕からしたら。でなんかね相手に呪文がなかったら片サイドとか固めちゃっていいんですけど、まあちょっとあるんでね、こんな感じで両サイにちまちまいかしていただきます。でスケのメリットは1コスでこういうゴーストをね丸裸にできるとこ。さあ小屋置いて、ここ熱いぞ、これなんかいっぱいいるぞ。まあ打ってもいいんだけどな、打つほどでもない。でしかも俺は子供じゃねえわ、子供はいません、あの小物です。はい、モームで釣れるし、これでね豚にもなるから陸受けも最強。なんならここでいってらっしゃいエリババってペッカが来るんですけど、ファイボーボーンエキさよなら。豚にしたいんですよね、あのペッカ、あのペッカを豚にして、うん思ったり刺さんなかったですね。さあこれホバが残らない、あって言っちゃった。さあスケがあるんでね、こういうペッカ工場とかにも戦えますね。まあペッコとかも帰ってくるっすね。だからテンプレが今までの基本的に全部何でも帰ってくるか、何もいねえもんな、何もいねえだけでなんか幸せなクララになんない急に。まあいても好きでしたけどね僕は。フェニックス出しておけばよかったんだね。さあ小屋置いて、おーマイティですね、今回強化されまして、大暴れ中ではあるんですが、このマイティに対してもあーはんはし強、このゴブガっていうのはね非常に優秀だね。そう右サイドいて逆サイド飛ばれても多分釣れると思うんで、マイティはいいね。いやこれでもオーブンだけ行かれるんですよね、あの位置の吹き矢は本当に。そう
バレバレ枯渇かな、てかまあバレバレじゃねえか、普通の枯渇かもしんないけど、さあもうここさすがにバレでも穴掘らないマイティか、俺掘れないタイプか、俺なんか移動されるとね、その分なんか嫌なんですけど、さあ小屋置いて、3体素晴らしい。ゴブがでも何のデッキに入ってくるって考えたらむずいね。こやこやか、何だもう墓石が強いんでね、なんか遅延スケルとかも墓石でいいんですよ、ぶっちゃけ。ゴブゴヤが入るスペースがないな。あ、これファイスピで、あー偉いな。さあ素晴らしいカウンター、マドネクがね、小屋小屋との相性良すぎていいんですよね。豚が竹取ってその間にね、やりゴブとファイスピが頑張ります。さあここは無理だ、血連ね一旦耐えます。おお主、確かにマイティー枯渇だもん、ロッキーあるよね。さあそんなの知らんがな、いってらっしゃい。俺はマジ小屋置いとくだけなんだよね。吹き矢にもうウッド5打っていいっすね。で適当に回収して、でこういうとこで、あーホパだったら先にこのエリババは餌になっちゃう。でこれ多分左の方削るんだな、あるあるね、右攻めてんのに左削るやんっていう。さあまあ僕の負け筋はロケ削りっすね。これ前か、定位置か。そうロケ削りなんで、まあロケに負けないように、てかもう動作嫌なんで逆にしました。いやまあそれうまい。いやでもハイスピ飛んでる、マジでハイスピ飛ぶだけで嬉しい、こんな小さなことが幸せっていう。あ待って右も入ってる、え待ってやばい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 、気持ちよすぎる本当に。いやめっちゃおる、やばい、待って待って待って、気持ちいいとこ寄ったらやばい、マジやめて、本当にごめん、マジやばい、今の痛すぎる、今のしちゃった。いやこうやって吹き矢に速ファイブ、ミニミュウでファイブした。うっうっ、マジやばい、ロケ削りが、いやロケ削りやばい、ロケ削りこれやばいな。でもこれはちょっといいぞ、苦しいぞ。さあ来た、んあれあれそんなすんなりいっちゃってよかったのかなっていう。さあまあマイティーコツはね、もう今季絶対強いです、このデッキ。そうだから前強かったやつですね、もうロケットがミラーでもね、そうゴリゴリ強いんで、いやこのマイティー枯渇はね流行るよね、もう間違いないです、確定でマルチ上位に湧くんで、まあ、マイティー枯渇に強いデッキを今季は見つけなきゃいけないですね。マジア超オールブレイカーとか、こやこやとかね、マザネグ高回転ウッドこやこやとかね、環境にはいいんじゃないですか。さあチエンスケラっぽいですね、お主は寄せて、ファイブ怪しいかこれ、まあ一旦ね。さあお久しフェニックス、フェニックスの HP は 13% 下がったんですけども、どうだろう、相手にしてって分かるかな。 あとガーゴもね火力が上がったので HP は変わってないね、ユニットがね溶けやすくはなってる。さあ相手のファンがデッキいろんなもの強化ぶっ爪デッキみたいな感じかってことは、ゴブゴヤも出てくるみたいな。何のデッキだこれ、スケラか、わかんないけど、マザネクいるんで一旦。いやー怖えよな、マイティなんか事故りそうでめっちゃ迫ってくる。一旦休憩だ。
いやでもオーブンのハイスピで意外と思ってるより削れるっすね。さあ豚になる。3体出るから、いやマジで3体出るから早えな、仕事してくれんの。さあちゃっちゃ処理しましょうか、青のボーラー。いやホバ懐かしいね、これいつも最近だとねフェニックスでやられてたんだね。あれなんか全部引かれるな。でもボーラーにも怪しいな、いてて。さあこの間の熱狂当てれた人はねガチですごいんだけど、主軸いないみたいな。スケラ、マジスケラぐらいしか思いつかないんですけどね、こんなスケラでした。これフリーズ使ったんで行きます。なんか遊んでんな、そこで。いやでもなんか小屋がさあれでフリーズだからさめっちゃきつそう。スケめっちゃ頑張ってた、いらんかったファイボ。スケめっちゃ頑張ってるやんけ、言ってよ頑張れる。よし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 、フリーズはね、フリーズはもう小屋には泣いてください。よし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 、しかもこの後ろからこのね垂れ流す系だけで巻いて苦しいからな。いや早いなあの子、このマイティフリーズ結構危ないんでね、気をつけてください。でもフリーズなんでこの後ろにね小屋いっぱい置きまくってスケラもね全部回収できます。はい、回収っていうかね、フリーズってもうなんか湧いてきてみたいな。あーこれもう勝ち確、はい、もうどうやって巻いてこれ突破できません。はい、対戦と俺なんでとか言ってるとしばかれそう。さあこのね完璧な配置で俺ぐらいになると、あのやっぱ上手い人たちはねここでいくかもしんないんですけど、俺みたいなこうネチネチしてるやつはまだ小屋置いちゃう。始まりからユニットエリボボとかいいけどまだ小屋置いて見守っちゃう。うわー気持ちいいな。やべ、なんかキモくなってきたかも、小屋コアのせいで。最悪だ。うん、なんか強そう。でもおもろいなぁ、こよこよマジで。そう考えたら全環境やばかったな、前の環境とか。まあ今でも、文句は、別に反射能力とか優秀なんで、このデッキで文句いくと、マザネクもホバも、自殺しちゃうんで、まあそう考えたらね、ちょっと、嫌だね、使われると。5コスではあるものの。さあ、暇取るね。暇取るね、するってことは、まあ、スケラゴレ、バルーン。まあ、一旦置いとくか。スケラだったらゴブゴはね、後ろに置いとけばスケラの受けになるんで、結構優秀なんですけど。残れ。おや？ああ、そういう系ね。あんた。あんた、そういう感じね。いや、どうなんだろう、これ、守れるかな。まあ、小屋とエリババファイブマズネク。あ、守れそうだな。さあもう俺はなんか無理せずね一生小屋置いていけばいいと思うんですよ。やっぱ小屋小屋デッキの強みはもう粘り。うん、逆に甘えてねもう変なことしてると負けるんだよ。納豆気質のあるプレイヤーが小屋小屋で勝てます。さあでエリゴレ釣りたいんで真ん中に小屋かオーブン置いて両方からキング起動していいけどな。あれ一回攻撃してくるかな。うわー熱い。これも勝ったやん。早いな、どう考えても早いな、これに勝ったわ。マジ小屋ゲーエリゴレとかなんかねこういう小屋嫌っすよね。逆に小屋側はね全無視されるときついんですよね。ゴレとかエレジャイとかにフル無視。俺の小屋をね、これ見えてるっていう、これ見えてない相手の方がねしんどいっすよね。
これね、ちょっとデリババ行っちゃうっすね。行ってなんかコスト使わしたいっすね、逆に。にゃっ、なんか飛んだ。さあ、しかもこれなんか、お掃除できそう。この、かわいいので。さあ、次よ。えぐね。あ、待って、やべえ。大爆発しそうなやついる。このエリババね、やばいね。絶対逆だもん。え、俺さ、勝ったと思ってさ、シャシャってことしてる？でもなんか、相手もきつそうだけどな。マジで。なんもおらんよ。大丈夫か。なんもいねえぞ。気づいたら、あんた。この数の暴力よね。ライドラのチェーンが足りないっていう。うわぁ。気持ちよすぎるなぁ。ガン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 。あ、でも歯がガッタガタやないかい。さあ、というわけで、マスター2に昇格しまして、こやこやデッキは、終わろうかなと思います。いや、マジ、こやこや多分ね、普通に強い。たまたまね、多分ここ最近の環境、そんなね、刺さらなかっただけで、こやこやのね、戦術自体は、まあ、すごい強いと思ってるんで、ぜひちょっと皆さんもね、このデッキやってみてください。チャンピオンもね、いないんでね。はい、では、お疲れちゃんでした。まねない。